やるな。風よ、集いて竜巻となれ。かの者を守る盾となれ。大地の牙で食らい尽くす。ボーゼルボーゼル毒だとボーゼルボーゼルボル私はボーゼルの意志を継ぐ。
私の剣我についやるな。ボーゼル無事だ。ボーゼルどうした？まさか。毒だと。ボーゼルボーゼル無茶です、レディン殿。構わん。わかっている。ならば。ボーゼル。ボーゼル様が。どうするんですか、ニコリ。黙りなぎゃ。ボーゼル。安ら。レディン殿。私は、ボーゼルの意志を継ぐ我についてくるのだ。この衛兵団長の肩書きは、伊達じゃないわ。暗殺されたボーゼルの仮面と理想を受け継ぎ、新たなボーゼルを名乗るレディン。闇の軍勢を滅ぼす。新しい力使いこなせるかしら。新しい力使いこなせるかしら。女神様からの新たな使命ですね。
強くなりすぎちまったか？早速力試しといくか。